ここは九州福岡県にあります博多港でございます。今から新しい船海手足に乗って、対馬の北東にあります日田勝まで向かいたいと思います。それでは早速乗船します。こんばんは。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。すみません。はい、はい。はい。7月1日から、この船は、乗船を、わー、綺麗ですね。さすがに。今4回なので、エレベーター、湧いてきます。1階が目線口で、どうやら4階が座席のようですね。行きたいと思います。客室。下へ参ります。3階でございます。扉が開きます。ご注意ください。ちょっと荷物を置きましょう。ここはですね、多目的サロンというところでございます。こうして寝れそうですね。抗菌コードがされてますね。Wi-Fi、USB ケーブルがあって、ちゃんと充電もできそうです。フェリー限界では絶対にできなかったことですよね。客室になっております。広いですね。ここが客室になっております。広いですね。ここは余裕で寝れそうです。ドライバー室になってますね。今回ちょっと私は運転しておりますので、ドライバー室には立ち入ることはできません。綺麗になってます。で、別のちょっと客室の方に行ってみましょう。わあ、きれいだけ。カーペット席ですね。本日の九州線、海手足をご利用いただきまして誠にありがとうございます。本線はただいま発出しました勝港へ向け出港いたしております。本線三勝港到着予定時刻は明朝3時25分頃の流行にいたしております。本日会場の方は何がございます。本手入れで公開いたしますので、船内お降りの際にはお足元にご注意くださいまして、お怪我のございませんようお願いいたします。お客様のお手元の切符は上陸の際に外注させていただきます。ご意識くださいませんよう大切にご処理くださいませ。救命胴衣は各部屋の側廊後に収納いたしております。着装方法、脱出経路等は船内に掲示してありますので、そちらをご覧くださいませ。客室内は禁煙となっております。喫煙されますお客様はそのデッキ、後ろ一席の列線されますようお願いいたします。そのデッキの後ろ、喫煙後ろの方に列線されますようお願いいたします。気象機頭金などは身につけられまして、確実におかけくださいませ。その他日中、携帯電話の通話と他のお客様のご迷惑となりませんようお願いいたします。船内で不審物、不審な人物を見かけられました場合や、何かお気づきの点がございましたら、係員の方までお知らせくださいませ。仮に不在前に案内所に船内でも設置いたしております。そちらの方でご用件をお伝えくださいますようお願いいたします。次に新型コロナウイルス感染症対策に関するお願いです。手洗い、マスクの着用にて感染症対策をお願いいたします。また、会
時になりますと、客室内のゲートおよびテレビの方を使っていただきます。23時になりますと、消灯させていただきますので、ご了承をお願いいたします。本日会場の方は式模様となっております。こちらにお花見のお集まりくださいまして、お休みくださいませ。お願いいたします。本日のご乗船誠にありがとうございます。ありがとうございました。